はいどうも皆さんこんにちは、ピヨキングです。それじゃあみんなでバトルやっていきましょう。最近ねコメントからこのコースをやってくださいって言って視聴者さんからねいただいたコースをちょくちょく遊んでるんだけど、なんかコースがない人とかもたまにいるんだよね。何人かコースがありませんって表示されたからコメントに ID をね打ち間違えてるのかなとかも思ったりするんだけど、どうかなみんな。せっかく送ってくれた方ごめんなさいね。なんか本当にコースがありませんってなってちょっとねすることができないんだよね。危ない、よしこれはチャンスだぞ俺は。でこのまま右行って中間ポイント、でどっち行くかな、ジャンプ、じゃこれはよし、でこのままジャンプするか。これなかなかチャンスと思うんだけどどうかな。でこれはダメだ、よし待って待って待ってこれはまずいぞ。あ待って、ルイージ行った、もしかしてこれ俺がルイージを倒す時が来たんじゃないか。オッケー、このまま行くか。おルイージ死んでる、あえあっちゃー負けたか。まあまあまあとりあえず最初はね、まあ腕鳴らしみたいなもんだから最初はいいでしょう。言い訳だけどまだ行ったことない4500台に俺はねぜひ今日行きたいんだけど、今日行くためには3回ぐらい勝たなくちゃいけないんだよね。3回勝つの結構きついな。見てほら S プラスいるし、あのヤサオみたいな顔して S プラスだし、ドライポンローラーコースター、名前はねめっちゃ面白そうなんだよね、ローラーコースター。うわ最悪だこれも、最初に行った人の勝ちみたいなもんじゃんこれ。よし俺が行くぜ、やったやった、これは奪った、ああマジかよ。これはねぜひ取っておきたいとこ、ああ待って待って、もうこれ動いたらダメなのかな。あしかもね亀の甲羅乗ったままじゃないとゴールできないんだ、だから亀の甲羅待ちか。とりあえず行ってみようか、あマジか。そっか、一人が持っていったらずっと出ないんだ、だから永遠にゴールできないじゃんこれ。やばい4444、不吉なのか不吉じゃないのかどっちなんだこれ。よしじゃあ次のバトルで勝ったら幸せの4で、負けたら不幸の4っていうことにするか。それじゃあぜひ幸せの4であってほしいことを願いましょう。で全員 A 対だね、これはねちょっと勝てるチャンスがあるかもしれないって言ってもね、 A 対の人も普通に上手い人いっぱいいるもんね、だから絶対勝てるとは限らないけど俺はねめっちゃ最大限尽くして頑張りますよ。よし OK、 これはまずキノコを取っていこうか。よしでこのままジャンプで、これどうしようか。お、待って当たったけどやっぱ取っておいてよかったな、これもぜひ取っておくか。一応ねチャンスっぽいんだよね今のところ。このままジャンプ OK、 よしでこのままクリボンのところまで行って、でこれは危ない危ない、よしよかった、アイテム取っておいて本当に。でこのままジャンプ、ジャンプので土管に入る、ここも一応アイテム取っておくか、そんなにまだね急ぐ必要はないから。よしこれ踏んで倒すかと思ったけど危ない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 、よっしゃよし、これゴールでしょう、やった。よしここでみんなを待っておきましょう。オッケー、来るんだヒノピコ。このステージはそんなに難しくなかったね。いいえ、どういたしまして。やっぱ最初にアイテムを取ったからね勝てたんだと思う。でさっきのバトルは勝てたからやっぱ幸せの4だったねこれ、最高。てか俺以外みんな自己主張激しいなめっちゃ激しいなみんな。ピヨキング結構ね自己主張弱い方だよね、なんかポツンって立ってるもん水色の服着て。これね最初担いでたら投げられないんだよな。これはかけて先に行くか、アイテム取ったら遅れそうな気がするから。やばいちょっと遅れたな。でジャンプ、よしこの土管に入りましょう。そしてマジかよブンブン、マジでもう
ここに来てブンブンは俺嫌いなんだよな。え、待って、しかもさ、ファイヤーボール持ってたし、今のルイージブンブン手長いから俺嫌いなんだ。どこでファイヤーボール手に入れたの、ルイージ。あ、わかった、ここか、ここで手に入れたのか。なるほど、うそーん、ルイージ先に行ったな。ちょっと待ってくれルイージ、多分ブンブン倒してるっぽいもんね。ゴール条件を達成しましたか。ってことはゴールがどっかにあるはずだよね。そんなに遠くないうちにゴールするんじゃないかな。あ、まずい、危ねえ、負けました。なんで、よし、これ持っていこうか。で、あら、ゴール条件は、なるほど、なるほど、待ってくれ、よっしゃ踏むのはうまいんだ俺は。やったー、見た今の、結構狙ったよ今。これ幸せの4が続いてる、幸せの4が今日多分幸せだ。これ踏むのは任せて、みんな。前回のバトルでもあったように踏むのはね、意外と上手なんだよね。お、あと1回勝てば4500台、ぜひ勝ちたい、ぜひ勝ちたい。2連勝中、3連勝いけないかな。で、さっきも言ったけど、せっかくねコースを送ってくれてるのにできなくてごめんなさい。コース ID をね、間違いなくね3回ぐらい入れてみたんだけど、3回ともねやっぱコースがありませんってなるんだよね。もしかして消しちゃった、みんな。消したらね、消したでいいんだけど。で、このまま行こうか。で、このまんま、あ、よし、スター来た、よし、うっそ、ここにゴールがあるのか、やったよし、3連勝。今のしゃがみジャンプ見た、今のしゃがみジャンプはいい感じだったと思う。待って、これ4500台来たんじゃない。よし、4500超えました。なんか今日調子いいね、なかなかいいね。やっぱ調子よく勝ち続けたらね、みんなでバトルってめっちゃ楽しいよね。いつもの50倍ぐらい楽しいお、今度は3人か。 S プラスの6467っているけど、ブログ始めたんだ。ちょっと URL 送ってくれ俺に、そのブログの、どんなブログか気になるよ、どんなブログか気になるわ。うわ、これ結構難しいぞきっと。どうしよう、これまず見ておくかよし、これで俺は一人で、あー、なるほど、これ難しいな。え、あれ10秒しかないんだ。あら、そういうことね。ってことはもうすぐ行かなきゃ無理だったんだね。多分ね、僕があのまんまオンオフをし続けていても時間が足りんかったと思うな。今のコース、今のほんとね、ギリギリの秒数を攻めたスピランだと思うから、多分ね無理だったと思う。あ、一応でも3連勝は続いてるんだ。クリアできなくても3連勝は続いてるっていうか、最初から激ムズって書いてたね。今上級者編、上等じゃねえか。これ上から行きたいな俺、上からぜひズルしていきたいぞこれ。よし、で、オッケー。あれ、俺誰、ね、あ、待って、俺違うの見てたわ。まあいっか、このまま行こう。ルイージか俺は。で、よし、スター来た、スター来た、よし、このまま行くか。よし、オッケーオッケーオッケー、よし、やったやったよし、このまま行こう。で、待って、あ、ちょっと待って、やばいやばいやばい、これはまずい。オッケー、で、このまま、待って、俺だ俺だ、俺がゴールするんだ、やった4連勝きた。キノピコに負けるかと思ったけど、よかった。これ激ムズなんだ、これ激ムズではないな。ちょっとわけわかんないコースだったけど、バトルしてたらどんなコースでも楽しいからいいや。4連勝きました。次はね、5連勝目指して頑張っていきましょう。でもね、一応これでラストバトルにしたいと思います。まあ今日のはね、目標の4500を達成できたから気分は最高だね。これで負けても俺気分は最高だね。せめて5連勝してやめたいな。ちゃんとやってくださいよ。いや俺結構ちゃんとやってるよ、4連勝もしてるよ。あ、なんか新しいのが出てる。これ確か
ジャンプ、おーし、あー待って壁ジャンプしちゃったよ。これなんか新しいギミックだな。俺あのギミックまだね使ったことあるかな、あるようなないようなどっちか。一応これ俺アイテム取っておく。もう遅れたからいいんだよね正直、ちょっと遅れるぐらい。オッケーオッケーオッケー。で土管に入る。そしてうっそん、え、なんで、は、あれどうすりゃいいんだろう、どうすりゃいいんだろう本当に。一応もうキノコないし、どっかの土管に入んのかな。土管に入るとか違う、違うな。でここの上に登るみたいな、やっぱそういうことか。多分みんなまだ気づいてないぞほら見て、多分こういうね謎だと思ったんだよね。いやみんなごめんなさい、こんなに勝ちまくっちゃって調子のないピオキングって思うかもしれないけどごめんなさい。なんか今日めっちゃ運がいいんだよね。はい、それじゃあ今日はめっちゃ増えたね、100ぐらい増えたよね冷凍。いやーすっごい楽しかった今日今日すっごい楽しい、みんなでバトルやった。あんまり負け続けてもねちょっと気分が落ちてしまうから、今回はめっちゃ楽しく遊べました。それじゃあ次回4600台目指していきましょう。それじゃあまたね。